お仕事中なんなんですけど、お友達来ましたよ。もう何を忙しいの実はな、はい、1週間ほど前やわ、はい、もう激痛で、はい、全部自分で買えや。なんでやねん。土曜日とは行くの、うん、歩いて帰りや。ブレーキローターとブレーキバットと60万ぐらいちゃう。YouTube の問い合わせ、うん、ものすごいね。もう YouTube やめようかなって最近思ってきてんやん。息子やめへんよ。お仕事中なんなんですけど、お友達来ましたよ。ね、あれ、お友達とお客さん F124 の上田さんです。そんな人友達しておらへん。言うな。なんで、いつも仲いいじゃないですか、上田先生と。仲いいって思ってんの本人だけちゃうん。いや、このコースで行くとちょうど映ると思うんですけど、ほら、来られましたよ、お友達が。こんにちは。こんにちは。上田先生来はりました。お友達来てますよ。閣下。もう何を忙しいのなあ、どうしたの。休憩ばっかりやもん。しんどいよ。あら。何、どうなしたの。どうなしたの、ちゃうわ。何を。タイヤよ。新品届いてましたね、タイヤ。うちタイヤやちゃうで。内装屋ですね。内装屋さんやけどな。うん。仲介して仕事してきた。してきたの。ほんまに。もうちょっとだけ。それもちょっとしたらええねん。2、3人ちょこちょこちょこってもんで終わってきた。なんでええねん。やぶ医者やの。そうやね、この間な、はい、実はな、はい、1週間ほど前やわ、はい、もう激痛で、ちょっと先週の木曜日、はいはい、朝針打ってきてん、はい、で近所の先生にな、はい、たまにこの初期貼って、はい、マシなったんやけど、はい、うん、お前取ってみ、おかしいよ、はい、いや、おかしいよって言って、うん、おかしが来たんやと、うん、でちょっと腰なんかピッピッピッってなんかこうもんだ、はい、シュッて動けるようになって。すごいゴッドハンドじゃないですか、上田先生。それでだから人触り大体4万円3回払うと12万円。まあまあ高額取りじゃないですか。うん、まあゴッドハンドやからしゃあないですよね、うん。そっちの道の職人さんやったんですね。そうやで。そのお友達今邪険に扱ってますけど大丈夫ですか。邪険、愛情表現ちゃうの。そうですね。いつも愛情表現は悪い言葉ですね。いじんのかな。生きがいやな。そうやで。いつもな、車にいじめられてるからな。うん、そうやで。人はいじめて、いじって、うん、楽すると、楽しむと。ストレス発散して。なるほどね。最低な人間やんか。優しい上田先生がわざわざいじられに来てくれたわけじゃないですか。そうやね、ほんま。なんかタイヤ交換やねんて。うん、あ、4つもう用意してはったじゃないですか、ちゃんと。用意してくれて。そこ用意したでよ。ブレーキローターも。全部。自分で買えや。なんでやねん。私は帰れません。ほんま大丈夫大丈夫。頼んでよ。頼んだろ、うん、もう整備士言うたら言うたら、うん、お願いします、うん、今日もうやってくれはんですか、そのタイヤに。一日は預かりたいって、うん、一日預かりたいって。なに、土曜日と行くの。うん、歩いて帰りや。なんでここで見る。なに、歩いて帰りや。いっぱいあるやん、なんか貸してよ。いっぱいあるやんて、そんなお金にならへん人になんでお金、車出さなあかんねんな。まあ、歩いて帰ってどのぐらいかかりますかね、先生の。6時間ぐらい。山越えしちゃう。山越えなんかか、6時間ぐらいちゃう。修行じゃないですかもね。時速4キロで歩いたとして、4、6、24。まあ、そんなもんか。そんなもんやな。じゃあ歩いて帰るんですね。何を言ってんねん。最近。しかも雨降りそう。雨降り、大雨降る言うてんねん。そうやってほら、ちゃんと手土産いつも持ってくるお客様ですね。なんか貸してよ。自転車。自転車やって歩いた方がいいわ。そっちなんですよ。うん、なんかでも適当な持って帰りや、うん。なんか適当な持って帰りや。あ、今夜黒いイベントあったやん。大阪なんかに。あ、僕ですよ。
あいややこしいから乗ったらあかん。長く乗ってんのにもうね。そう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 。ええよ。今日一日預かるわ。うん、お願いします。うん、明日にはできると思うんで。ややこしいな、これ。どうしようかな。あ、ややこしいですか？そうやね。なんか部品のな、手配をな、考えなあかんよ。まあ、もう毎日こんな感じや。オッケー。まあ、タイヤもなく、タイヤとあと、うん、あれしよう、今日預かる。費用なんぼでしたっけ？いいよ。はい。もうそれ言うた。タイヤとボディローターと、はい、のね、はめ込み交換ですね。ブレーキローターとブレーキバットと60万ぐらいちゃう。必殺上田価格で毎回ね。そうそうそう、60万ぐらいあったらできるんちゃうか。60万もらうさかにもつり40万出そう。60万とりあえず持ってきいや。そうですね、うん、まあ、結局20万も取るんですね。せえへんけどな、せえへんけどな、うん、優しいですもんね、うん、せえへんけどな、まあ、僕ができへんことはちゃんと正当な価格で、うん、ね、取引が行われてるんですね。いじんのが好きやから。あ、そうですよね。そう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 。いじりついでに、じゃあ台車を1日4万円とかしたらいいんじゃないですか。もういい。2日で8万円とか。10日ぐらい借りといてくれ。そんな相当ええ車出さんとかや。うん、ほんまやな、ほんまやな。ハイゼットでいいですよね、最高級の。ハイゼットでね。ハイゼット多くないよ。あっちは抹茶クリームのやつ。抹茶クリーム言うな、塗ったやつ。ここに置いてるから。僕が塗ったやつ。上手に濡れてるじゃん。塗ったやつここに置いてるから。 OKOK、OK OK、はい、うん、まあ用意しといてあるわ。お願いします。よかったですね。もう用済んだらさっさと帰って。寂しいな。寂しいな。お茶にしましょうよ、お茶にね。そうだ、今トムさんおらんのか。今上か。トム上や。トム今なんか縫製しとる。もうせやけどな、もうな、忙しい、ね、もう忙しい。今もうな、もうすごいんやって。何が？問い合わせがね。 YouTube の問い合わせ、うん、ものすごいね。もう YouTube やめようかなって最近思ってきてんやけど。やめへんよ。反対した人がおるさかに絶対やめへん。なるほどね。でもその結果 YouTube でもう問い合わせが爆発してね、うんうん、ものすごい電話構成ですね今、うんうん、電話面倒くさいよ。面倒くさいっていうか、でもまああれなんやろな。声聞いて安心して、うん、でメールでだから流れがすごい変わって、声を聞いて、うんうん、さらに安心して、うん、メールで全部の今の内容を全部一回写真で送ってくれるっていう流れ、うん、まあ実際ね、うん、動画で声聞いてるから本物やって分かりますしね。そうやね。だからこの間面白かったよ、うんうん、なんですか。あのな、電話かかってきてな、 YouTube 見てるんです、うん、あ、ありがとうございます、うわ声一緒や言うてて言われて、本人や言うてて、うん、そう、テレビの人になりましたね。そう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 、うん、お前だ、すごいな、 YouTube 効果。じゃああんたも出てるやんか。僕はあまりされないですからね。僕もう嫌われてますから、世間様に嫌われてる。いや、そんなこともないと思う。なんだよ。ちゃうねん、真面目やねんって。いや、閣下の方が真面目じゃないですか、そんなんやったら。ふざけたこと全然言わへんし。カメラの前ではね。カメラの前で。ふざけてくださいよ。せっかく上田先生もいてくれてるから。それもしかしてカメラ回ってます。回ってます。何やん。最初から、あ、来たぞ、撮ろうぜってやる。ちょうど先生が入ってくるシーンを撮ってるんですよ、この角度って。ねえ、うん。ぴったり、あの、キャラ立ちしてるからぴったりハマりましたね。ネタまで。うん、いやもうとにかくな、もうあれやねんって、もう、ザーマスさんはな、硬いんや、うん。どうしたらいいんですか、でも、ふざけたらいいですか。え、ふざけたらいいですか。まあ、でも、私生活ふざけすぎてるやんか。なんでそんなこと。ふざけてますけどね。いや、だからこそ、世間に仕事できるわけ。そう。先生はやっぱり、いいこと言ってくれ。そう。ギャップ。メリハリやな。メリハリですよ。メリハリですよ。ザーマスさんだな。ものすごい二重人格で。なんでそういう言い方するんですか。誤解されるじゃん。悪魔みたいになってるじゃないですか。ものすごい二重人格で、ね。ものすごいすごいですね。言うてるからな。背中のぐらいしんどい。言うて、言うて。一回も言ってんじゃん。一本気ですよ、僕は。
いい人やねんな。あ、ありがとう。ええ人やのにな。終わっとるやん。悪いやつに見えるって言ってるよ。終わっとるやん、終わっとるやん、終わっとるやん。もうな、まあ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 、あれやね、ほんまに。なんかもうめっちゃ忙しい。いいことですよ、忙しいってね。忙しい時こそ頑張らない。え、去年のあなたはな、去年のあなたは、去年のあなたはな、去年のあなたの今日はな、なんかやってた。うん、あのな、どうせ遊んでんねやろ。違う、去年のあなたはな、私にね、うん、なんか言うた。うん、すごいこと言うた。すごいこと言うた。すごいこと言うた。なんて言ったんじゃない。すごいこと言うた。どうせ悪口やろ。フェイスブックに確認してんのか、メッセンジャー。うん、去年のあなたはな、ぼちぼちでええからもうええ加減金儲けやめろっていうふうに俺にな。ああ言うてるわけ。言うてんねん。今さっき何て言ってましたっけ。え、いや、忙しいってことは頑張らばええって。頑張らなあかんって言うけど1年経ったら2年経ったら5年変わんねん。今日はな、あれやねん、今日移転した日ね。10月22日ですね。移転っていうか、まあ、引っ越し完全に終わらした日。ああそうやった。うん、記念の日にね、上田先生いらっしゃって偶然ね。偶然やね。さすが。2年前の。幸運の女神はやっぱちゃうな。なんか引き寄せるもんだって。そうやね、10月の22日。そうやった。そう。そう。もう丸の1年。2年や。2年。うん、丸の2年。早いな。早いよ。早いけど長いで。2年なんか、なんかお金10年ぐらい感じるわ。充実してる。そういうことですね、うん、時の流れは短く感じないっていうのは充実の証拠です、うん、なんか全然ぐらいなんか下回り終わってるっていうのはそうですね、普通はね終わらへん。おじいちゃんおばあちゃんなのに、もう1年早いわで終わりですからね。いちいちがめっちゃ早いわって、うん、10年ぐらい感じる。充実してる、ね、充実してるんですよ逆に、うん、だからザーマスさんとやって大体1年や。そうですね、俺 YouTube やって。ああ、もうそんなの。はい、もうすぐ1年。だからすっげえ長い感じる。うん、そうやな。もうなんか5年ぐらいやってるのかな。なんか10年ぐらいやってるような気がする。5年、10年増えてったうん、そうですね、うん、まだけど1年なんです、うん、約1年。そうやな。仕事を要件な、持ってくるからな。そうですね、まあその通りですね、うん、そうなんですよ。まあな、おかげさんで、うん、でもね、結果たくさんのこう、ね、いい人に出会ってね、縁もつながったし、うんうん、ね、実際車も売れたりもしてるし、うん、このさ、この数ヶ月はすごいな、もうすごいわ、うん、パッと見たらこれもまたちゃうやつ入っとんちゃう。そうやね、だから前と変わってるな、思って前って言っても3、4日前、3、4日前な、うん、グレーやったやろ。そうやね、紺色に変わってるやろ。変わってもびっくりしたよ、うん、フェイスはよく似てんねんけど色がちゃうな、うん、見たらナンバーもちゃうわし、うん、入れ替わりがね、だいぶ激しなってきてね。日中そうやな、で、うん、まだ入ってくる、うん、明日もしんどそうやね。しんどいよな。まあまあオフですからね今ね、うん、休憩しましょうよ。せっかくやからいただきもん食べましょうよみんな。そういうことやな、食べよう。ね